はい、どうも皆さん、こんにちは、ミザでーす。おい、おい、ということで、本日はですね、シナリオ読んできました。はい。シナリオを読んだ時に新しくマルチボスが出てくるんですけど、これがレギオンボイド HL っていうやつ。まあ、新武器とかもいろいろ追加されて注目されてんだけど、その中でも一つあって、レギオンボイド HL は、バカ弱いと。皆さんフルオートでソロもできるからちょっとやってみてくださいみたいな言われてたんで、ちょっと今回はやってみたいなというふうに思います。概要だけは一応知ってて、まあ攻撃回数が多いものが向いてないっていうような感じ。逆にまあ扇軸でやってくださいみたいな、扇ゲージ上昇量がめちゃくちゃ高くて、まあ扇ゲージを上昇させて、あと攻撃回数が多いとダメージ軽減みたいなのがついてんだよね。だからまあ基本的に単発の火力がでかい扇編成でぶちしばくといいよっていうような感じのボスみたいだね。ってことで編成を用意しました。まあ、今回はポセバジラハーゼっていう、まあ無限の系譜だよね、無限の系譜の編成でちょっとやっていきたいと思います。ハーゼリーラが扇を打つと3アビをバンバン打ってくれるんで、まあその3アビで扇ゲージを確保しながらバジラポセイドン剣豪でぶん殴っていくっていう王道構成。で、武器編成をね、こんなもん用意してまいりました。はい。まあ、マグナでもいけるんだけど、まあ、マグナの中でも、ちょっとシュレディンガー触ってみたいなと思ったんで、ちょっと持ってきた。シュレディンガーは、自由スキルで、扇用ダメージアップっていうのもついてるし、扇ダメ特殊上限アップとかもついてる。面白い武器になってますよね。で、さらに、レイジオブブレイドとかで HP も稼げつつっていう、そんな編成になってる。まあ、キュロスビネット2本入れてんのは、まあ、これで両面マグナにすると、扇ダメ上限 75% は稼げるから。扇ダメ 75% 稼ぎつつ、まあ、扇用ダメもゴンゴン稼ぎつつ、HP も結構高いよね。見て、66000だって。結構高い。扇ダメージで戦いながらもいけるこの編成をちょっと、まあ、ちょうどいいので、レギオンボイドで試してみたいと思います。対戦よろしくお願いします。いや、ここのランさ、あんまり触らないからさ、ここクリックすんの忘れるわ。レギオンボイド HL と、まあ、金玉2種類で、まあ、金玉は2つ必要ですからね。ナイス。対戦よろしくお願いします。はい。最初のお通しとかあんのかな？お通しはないと。で、バトルシステムはバージョン1ですね。はい。で、これで、プロトン。で、敵のフィールドがついてて、ワンターン中に受ける20ヒット目以降の属性ダメージを減少させるっていう、まあ、攻撃回数が多い編成はあんまり向いてないやつがありつつ、扇ゲージ上昇量が 50% アップっていうフィールドがついてんだよね。だから、これによって、扇ゲージ上昇量が上がってるから、扇を打ちやすいような感じになってるね。これさ、ティコ落ちなくね？すいません。あ、めっちゃダメ落ちてないか？ほら。いや、これは攻撃回数多い編成はマジ無理だね。攻撃回数多い編成マジ無理、OK？ バックアップファイヤーとかも微妙か？っていうかさ、ちょっと待ってね。これフルオートオンにしようか。これフルオート全部オフにしてたんで、フルオートオンにします。はい。結構知らない人いるよね。ここでフルオートできるボタンの設定があるの。いやー、てかさ、待って。シュレディンガー編成のせいでさ、ティコが落ちないっていう。大変なことになっております。あ、グラビティ入りますね、ちなみに。グラビティ入る、防御ダウンが入ってない状態だな。まあ、ティコが落ちてくれないと、後ろからハーゼリーラが出てこないんだけど、これハーゼリーラ出んのがいつになるのかは、正直、わかんないですね。いや、でも HP 低いね。なんか4億ぐらいなんだよな、こいつ HP。マジで、なんかダメージキャップとかなかったら、秒速で、一人とか二人とかで一瞬で敵倒せるようになってそうだな。これでバックアップファイヤーダメージ与えまして。ほら、落ちろ！落ちろ、ティコ！7300ダメージ。硬いね、あんた。あんた、ありえないぐらい硬いですね。扇ゲージ上昇量の効果量やば。めちゃくちゃ扇ゲージ上がるやん。秒速で 200% になるんだけど。これでブルーデトネーション。おいリペイントザワン。特殊技めちゃくちゃ飛んでくるね。存在消失きた。
これ存在消失ってやつが結構えぐいデバフなんだよね。ちょっと見えないんだけど、隔離用の進行により存在が消失し、バトルメンバー全員の存在が消失すると全滅する状態、4チェイン以上を発生させると解除ってことで、4チェインしないと、このボスは、キャラクターがどんどん消えてくんだよね。そう。基本的には、4チェインを組める状態。キャラクターがいなくなっても、4チェインを組める状態を作りながら敵と戦う必要があるっていう感じのボスになってるね。うん。だから、まあ、奥義再発動とか、まあ、剣豪の奥義ゲージ 200% アップとか、まあ、あと、シャレム。うん。水着シャレムの、奥義ゲージ上昇量アップとか、バジラの奥義ゲージ 200% とか、まあ、そういった効果をうまい具合に使って、もう 200%? 通常攻撃をしただけだったのに、おかしい。圧倒的奥義ゲージ上昇量。これ楽しいね。奥義バンバンかませるね。おいー。ティコがマジ落ちん。ティコがマジで落ちねえ。これがシュレディンガー編成の、あれか、弊害か。後ろからメンツを出せないっていう。健全一女なんて使わなくてもいいんですけどね。あ、なんか気づいたらデバフ消えてる。さあ、これで 44% ですよ。見てください。63% 来ちゃー !19% ってことは、82?85! わお !129! 何をされていらっしゃるんですか奥義ゲージ上がりすぎです。151%? 圧倒的奥義ゲージ上昇量だな。これで、いや、だから奥義に追加ダメージがあるとかよりも、単純にマジで奥義が強いやつを用意した方が良さそうだね。だから奥義ダメージの火力とかも上げられるような、装備編成とかにした方が良さそう。あ、なんか奥義ゲージ確保自体はそんなにむずくないから、ポセ抜いてもいいかもね。俺今回ポセニアビ用で採用したけど、ポセイドンのニアビそんないらないな。うん。なんか逆に通常攻撃した際に一瞬で20ヒットの上限を超えちゃうから、クレジットカードの上限超えちゃうみたいな感じになってるから。うん。ちょっと待って。80% がトリプルアタックで 189% になったんだけど。これなんかさ、できそうじゃない？たまにあるよね。主人公の奥義をさ、11回打ちますみたいな。ワンターンにとんでもない回数の奥義打ってみたみたいなさ。なんかそんなんあるじゃん。できそうだな、これ。さらに。主人公の奥義めちゃくちゃ打ってみた編成に、巧妙が刺した可能性がある。さあ、これで HP は 52% ぐらいになるんじゃないですかね。おい。犬出ろ。ポポポン、52% 来ちゃー。で、特殊技飛んできて、ついに出てきます。出てきません。どこに行ったんですか？なぜダメージを食らっていない？取り合いなぶちかましまして。そう、ここで TA しちゃうから、そう、9回攻撃回数稼いじゃうんだよね。あんま美味しくないよね。逆にさ、奥義とかしっかり打ってれば600万とか出てくれてるから、それ考えると、マジでなんかもっと奥義を偏重した方が良さそう。っていうか、HP やばくね？死んじゃうんですけど、死んじゃうんですけど、なんでティコが落ちない？ティコがあまりにも硬すぎる剣なんだが。グラビティぶちかましいの。あ、存在消失してる。奥義4回だろ？いや、撃てるな、これ。任せてくださいよと。バジラ、撃ちいけますよと。わしに任せるんだな、団長。任せろ。からの？はいはいはい。42%。これ 40%、あ、ブレイク行くから、あ、大丈夫か。ブレイク行くから、おそらく、あ、敵の特殊技食らわない。ただ 40% でちょっと大変なことだね。さあ、存在消失をブロックしていく。通常攻撃痛すぎワロティ。これさ、あれありだな。ワムデュス。うん。これワムデュス強そうじゃない？ワムデュス入れてさ、奥義ゲージ 100% 来ちゃー。お、ボアズ打ちすぎだよ。待って、これ奥義が、これ、奥義がとんでもなく弱いことになっちゃうのでは？ 690 万とか出ている僕様の奥義、あー！
ワムデスが奥義使用時に火ダメ軽減あるじゃないですか。だからワムデスを入れて、奥義ダメージ軽減とかをうまい具合に使えるようになった方がいいかもしれないなとふと思いました。いやーちょっとこれティコ出てくるの遅すぎるっぴねー。これさー、これ落ちちゃうんじゃない？これポセ落ちちゃうんじゃないか。回復手段の用意は必要な気がするな。多少なりとも HP 回復の手段を用意しておかないと、ズパーン、こうなっちゃいそうな感じはする。ちょっと今回さ、オルポ使っていい？ごめん、フルオートでしばくって言ったけど、敵の様子見に行くわ。まあ、これで、やっぱ回復手段とか、ダメ軽減とか、まあそういった手段を用意した方がいいかもしんねえな。逆に主人公が、あれじゃなくても、剣豪じゃなくてもどうにかなりそうな気するけどね。うん。なんかいいのねえかな。奥義使用した際に効果を延長するアビリティで、なんかいいの持ってれば良さそうだけどね。結局主人公に関しても。だから、最高度、かっこ奥義使用したターンは延長とかさ、なんか奥義を再使用、常時奥義再使用とかさ、まあ、なんかそういったやつがあると、なんか強そうな感じがする。それこそさ、レスラーってなんか、タッグマッチデュオみたいな技あったよね。そう。なんかそのタッグのアビリティを使ってどうにかするってのもありかもしんねえな。主人公と、2番目のキャラクターの、が高揚ついて、なんか毎回、奥義性能が累積で上がっていくみたいな。そんなアビリティがあった気がするから、まあ、そういうの組み合わせるのもありかも。何にせよ、ポセはいらないな。ポセは抜いた方がいい。奥義もっとぶちかませる。700番気持ちいい。これが奥義ダメージ特殊上限アップの力よ。おい。で、あとティコは、ティコ、後ろからハーゼ出すのは、過剰だな。後ろ、開いたー！後ろからハーゼを出すという行為は、ちょっと時間の無駄感があったので、後ろからハーゼ出すのはちょっと意味ないかもしれない。でもハーゼ出てくること自体は、てかさ、これ、表ハーゼでよくねえか？別に裏からハーゼ出してさ、3アビ2回打たなくてもさ、1回打てばいいじゃん。だってフィールド効果でさ、奥義ゲージ上昇量が奥義ゲージ上昇量 50% 上がってるからさ、なんか無限編成とかとは違って、なんか毎回普通に打てそう。表ハーゼでも。表ハーゼ3アビのみとかでも、なんかしっかり動いてくれそうな感じがするな。ボボボボボ。これで、無名山打つんだけど、3アビ効果で、奥義ゲージ 67% 来ちゃー！ 32% 上がるんだね。奥義ゲージって3アビ1回 15% とかだから、100何%ぐらい奥義ゲージ上昇量アップ効果を得てんのか。これでターンエンドって感じですかね。はい。いや今回のシナリオのネタバレ、軽い話をしていい？軽いやつ。うん。俺正直思ったんだけど、まとめてみたいわ。今回のシナリオ。今回のメインシナリオのさ、感想だけど、まとめてみたかった。普通に。うん。前空の大敵、隔離世の進行を阻むもの。もう忘れてた。俺シナリオ。ああ、そういえばこんなんあったね、みたいな。そういえばこういう話だったねって思ったけど、うん、正直思い返しとかだったから、これがもう最初から全部、あーなるほどここで繋がってくるのねこのキャラは、みたいな。イロティスはこういう感じだったのねとかさ、前回のシナリオ。まあ、今回のシナリオは前回のシナリオの話だけど、あ、イロティスってこういうことだったんだとかさ、そういうのもさ、全部まとめて見てたら、多分印象変わってたと思うんだけど、今回のシナリオ見た時に思ったのは、めっちゃ小出しだったから、もうシナリオ完全に忘れてた。多分通しで見たら面白かったんだと思うんだけど、いかんせん小出しすぎてきつかったね。はい。何にせよ、ちょっとフルオート、しばけましたね。うん。まあ、奥義ゲージ上昇量があるから、まあ、奥義ゲージ上昇量アップを活かしつつ、まあ、あと4チェを組んで、敵のね、なんか、記憶忘却みたいな、あのデバフをしっかり解除できるような形にすれば、まあ、どうにでもなりそうな感じがしたな。まあ、奥義ゲージ、もう一人誰かな、
まあ別にこんなんでもいいし、まあ体力回復系、ワムデュス枠はちょっと体力回復できるキャラクターにすればマジ余裕な気はするね。体力回復誰がいいかなって感じですけど、はい。まあということで、今回の、フルオートでした。まあやっぱ弱いんで、なんか18連とかやった方が効率良さそうですね、レギオンボイドは。18連、明日からやっていきます。ほら、またお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。